セット。パスタとコーンスープ。お子様ランチ。いただきます。まずはハンバーグ。ハムハムハム、おいしい。もぐもぐもぐ。人参も食べるよ。もぐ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 。タコサラウインナー。もぐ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 。おいしい。次はプチトマト。ウインナー食べちゃおうっと。パコッ。次は人参。もぐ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 。ブロッコリー。ちょっとだけ苦手かも。でも頑張って食べるよ。もぐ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 。食べたー。ピッカピカ。ごちそうさまでした。グッドボタンとチャンネル登録お願いね。